マジ伝じろって引き弱いわ。どうにかしてくれよ。勝てる未来しか見えてない。なんか最近こなれてきたかわかんないけど、なんかヒゲとか生やしたり髪伸ばしたり知らんけど、ちょっと潰したいと思います。まあ今回覚悟が違うんですよね。全財産持ってきました。38,000円。いや、伝じろうってやっぱ全てが弱いじゃないですか。ゲームも弱い、パチンコも弱い。あいつになんかいいことあります？ガチだ。弱いよ。ガチや。煽り大会みたいになる。1月に彼女できたんですよね。ブー。愛のパワー見せてやる。ついにこの日がやってまいりました。ザコども全員集合。顔を隠すの大変です。動かないように。いろいろ言ってくれましたね、あんたら。チームだと思ってたんだけど、敵です、ね、今日は。パチンコファイトクラブ、開催したいと思います。もうルールは簡単です。一番負けたやつが一番きつい罰ゲームを受ける。パーツね。それだけ。ダラダラ打つってどうだったんでしょうか。え、ハゼ、ね。ダラダラ打つ演者ですか。いや、全然。すげえだろ、すげえだろ。暴力です。すげえだろ、暴力です。パチンコで勝たない。あ、そうだ、忘れてた。絶対にカメラマンは必要なので、まあ、私につくカメラマン決めたいと思います。で、そのカメラマンと僕は一心同体です。はい、負けた場合、2人で間違えておきます。はい、じゃあカメラマン決めていきたいと思います。で、この中に今日誰がカメラマンをやるかの名前の紙が入っていると。じゃあ引きます。マジでマジで俺やだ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 。お願いします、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 お願いします。これした、ザキーン。おーい、嫌だってー。負けました。でも最近ね、調子を取り戻してきてるから。あ、確かにね。あの、コウキさんとポンサー以外だったら全然良かったわ。はい、そしてカメラマン決まったんですけど、次に罰ゲーム、罰ゲーム、なんかスタッフが考えてきてくれたみたいですけども、代表例これですね。原宿竹下通りでTikTok を撮って。待ってるよ。OK、 こういう感じで結構ガチできついね。ガチだよ。いきます、いきます、オープン。はい、今回の罰ゲーム、一人でサンリオピューロランドオアスペイン村で遊ぶ動画を撮る。やだってね。終わった。はい、ということで、ザキさんはまあカメラマンで、他みんな普通に抽選を受けて、僕らと一緒に抽選を受けて戦いに行くと。はい。で、まあ、僕はパチンコですけど、全然パチンコショットしてございません。はい。絶対勝てる機種で、制限時間内に頑張ってください。はい。はい。ということで、第1回、パチンコファイトクラブ、
レディーファイト。ドボンジョー失礼します。おはようございます。はい、よし、いい番号、せーの、ほい、これ一番いい。はじめまして、よろしくお願いします。ロバ自転車レディオです。じゃあ今回も高尾救っちゃうか。高尾さんを救います。新七つの大罪でマジックファイト。宮地さんは隣で打つそうです。さあ行くぞ。おはよう、スロバチステーションレジロです。始まりましたパチンコファイトクラブ。まあ新体力でも打っているとは思うんですけれども、やっぱね、やめられない。やっぱエロが一番です。こういう時ガチガチに行くより、やっぱエロでやっぱ楽しんで勝つっていうのが一番だと思うので、楽しんで1位取っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。では1つ目の大罪、はい、早速なんですけどスペックの方からお話しさせていただきます。319分の1の、まあ、一瞬二種混合機となっておりまして、ざっくり言ってもう北斗武装をイメージして作られている感じなんですよ、この台って。もろもろ込みでラッシュ突入率 64% でございます。で、おもろいのがラッシュダイレクトに入ったら初回のラッシュは継続率 92% あるんですよ。だから、まあ、2連はしやすいんですよ。2連目以降からは継続率 75% に下がってしまうので、そこでいかにできるのかが重要になっております。で、右打ちの約 47% が2400発で、 43% が1500発で、残りが、まあ、600発といった内容になりますので、結構振り分け勝てば2400が連チャンするので、普通に強いんですよ。これ実際中身は簡単にするとレールガンみたいな感じです。レールガンの右打ち当たったら3個放流入れてボーナスが3つ解放されるじゃないですか。それと似たような感じで、当たったらこれ右打ち不図抽選なので、当たったら電柱が開いて弾2個入れます。その2個の当たりの合計が2400なのか1500なのか600なのかという感じになっております。まあ一通りちょっとお話しさせていただいたんですけど、今日は、まあ、パチンコファイトクラブという名の企画のもとをやっております。まあまあガチンコファイトクラブですね。竹原さんありがとうございます。借りました。まあ、ルールなんですけれども、ざっくり制限時間内に一番負けてたやつが一番まあまあ辛い罰ゲームを受けるといって、今回は1人でサンリオに行くか1人でスペイン村に行くかという企画ですね。地獄、女の子と行きたいところに1人で行かされるの地獄だから。で、今おのおのカメラマンがもう打ち始めておりますが、まあ、僕が新七つの大罪で、横に宮地さんも新七つの大罪で、コウキさんがダンベル何キロ持てる、ヒデがサミーさんの7つの大罪、ポンさんだけスロット新鬼武者になってます。カメラマンはね、どうしても必要なので、ザキさんが見事栄えあるカメラマンに選ばれて、まあ、僕と一緒に7つの大罪という感じになっております。まあ、一心同体ですね、ザキさんとは。いや大丈夫、俺高尾さんで負けたことねえから。まあ散々言われましたからね、スタッフにお前引きが弱いとか負け演者とか散々言われましたからね。バシッと私は演者だっていうところを見せてやろうと思います。ザキさんごめん、3枚目本当に多分ここまで多分2秒だと思います。何もないです。3枚目入れました。は？なんで当たってんの？はい、ありがとうございます。すいません、お時間取れなくて。はい、頑張ります。ちょっと待って、なんか赤になってた。え、嘘でしょ。ちょっと待って、ルシファーだよ。ルシファーの7つの判決めっちゃ熱いぞ。トツコスとか来るんじゃねえの。7割ぐらいあるぞ。はぁ、ですね、やり刺さった。うおい、来た注目演出。これ7つの滞在予告でございますね。まあ、これ5割ぐらい。ちょっと今一緒に写真撮ってた人ありがとう。打点の一撃、これもまあ一応6割ぐらいあります。まあ、一番熱いと言われてるリーチではございます。これ三つ柄は特にないと思います。で、このアップが刺さった方が強いです。あー、ベリアルか。これ赤の方が選ばれるとチャンスになります。よりタックセカンド、こっちベルゼバブ、ベルゼバブ、オッケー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 、期待のアップ。もう一回、もう一回、マボン、マボン、よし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 、赤台になった。いけるいける、これはさせる。投資2万8000円479回転、赤カットイン。
一緒に写真撮ってくださってありがとうございます。感謝。よしよし、大感謝。どうなんだろうね、ちょっとわかんないですけど、サンズ柄がそもそもラッシュ入るのか濃厚なのかっていうのがちょっとネット上では分かってなくて、ただ体感入った、うわ入った入った扉閉まればって言おうと思ったのに、やっぱ37は大丈夫なのかな。やっぱあの唯一ねルシファーの相棒というかね仲間についてたレビアタンなんで大丈夫なのかなと思いつつも入ってくれてよかったです。とりあえずラッシュです。これでさあ煉獄ラッシュ初回限定パワーアップ書いてあるんで、初回だけ継続率92%になってます。初回だけは、当選率が、39分の1になっているので100回転当てやすいよねっていう、2連目以降は73分の1になるので、まあ、継続率は 75% になりますが、当たったうち 47% で2400発だからここ取っていきましょう。とりあえず当たりやすくなってるだけだから、最初の30回転はもうこのハートの保留が多いと思うんですけれども、フィギュア保留とか出てきたら激アツ。はい、残りで70回転からはフィギュアのキャラとテンパイ図柄があったりとかしたら熱いです。え、なんでこんな保留出てこないの、フィギュア絶対出てくるのに。おい、 OKOKOK、 もうこういうのでいい。 10% ぐらいしかないけど、はい、うわーやばいやばい、初めての煽りがこれ、初めての煽りがこれ、やばいって、頼むよ、いけるよ。何初回パワーアップって終わるんだけど、おいふざけんな、2連しやすいんだよこれ、だい頼むよ、弱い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 、もちもや出てきたら、出てきたら可能性ある、うわやば、終わるわ、嘘だろ、何が 92% だよこの台、ふざけんなよ、絶対確率変わってない、わーやばいわ、終わった、これ今日やばいわ、ゲロ吐いちゃう、こんなまずい、非常にまずいです、今日の7つの大罪非常にまずいです。なんとかする、4枚目、なんとか再開費を回避する方法に持ってきます。もうまあでも下手し当たってないレンジのチームいるかもしれないですからね、だからそのお昼の結果報告でちょっと安心するのか、また引き締めなきゃいけないのかあると思うんですけども、とりあえず今自分は最下位だと思い込んで頑張るしかない、多分やばい、お、ボタンポコポコ、チャンスよ、ちょっとだけね、2割あるよ、いやこういうね、ボタンポコポコ結構ね高尾さん重要だから、祈り2個、全部祈れ全部祈れ、バイブ、ボタンポコポコ、え、フラッシュしてるよね、え、フラッシュしてるよね、フェニックスフラッシュだ、これが高尾さんの一番熱いの、しかも赤フェニックスだからね、当たる当たる当たる、でマモンの7つの判決たまりました、必見、何がもらえるのかな、破滅のかけら発光色金、カットイン色金、はい、もう金は全部当たりです、大体やば、あもう大丈夫です、もうウィン、レンジのウィン、ストーリーリーチ初めて行ったな、あー しかも新絆ルートのチャンスアップの方ですね、あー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 ありがとう、バリアー、いいかっこいい、ここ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 閉まんないと、図柄4なんで怖い、大体2ラウンド目に閉まるんですよ、閉まれ 50%、 あーよっしゃよっしゃ、もう駆け抜けねえぞ、はい、ということでラッシュまたしかも取れましたよ、というか一旦中間報告会があるのでちょっとドヤ顔していきたいと思います、では中間報告どうぞ、はい、中間発表、現在時刻2時になりましたので、まあ、おのおの嘘なく中間発表していってください。じゃあ一発目いかせてもらっていいですか、はい、唯一のスロット組、投資5000円回収約150万プラマイゼロまあまあまあ、低投資じゃあ未来あるってことじゃないですか、はい、じゃあ次ヒデがいい、投資
結構入れてるね。回収5000。おお、東京よ。やばい。投資、まあ、28,500円。あら、全然全然。回収30発です。おお、まあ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 、あれなんか悪くないっすね。なんかね、僕のチームっぽくない。本当に誰かしら大敗してたんですよ。じゃあ宮下さん、投資が5500円、回収が2万発しか持ってません。2万発しか持ってないの？2万発しか持ってないです。え、年次郎さん隣にいますよね。いやいや、もうはめて、下げるけど、はめ倒してる時ずっと上がってんだよ。え、ってことは、あ、え、そんな発言したってこと？その流れでいくと、僕投資31,500円です。おお、まあまあ、で、回収400発。だがしかし、だがしかし、今ラッシュ入ったところです。え、結構強くない？一気に1位になれます。なるほどね、はい、なんで、現在順位、僕が最下位でした。で、圧倒的に1位が宮津さん。そうね。だまだ時間は、まだ前半終わっただけなんで、はい、ありますから。まあ、案の定レンジローが今引き終わって思われてると思うんですけども、まあ、みんなね、僕の動画作ってるから分かると思うんで、レンジロー後半からだから。ヨーブンチームは誰がパチンコ一番強いんだ。いくぞー、パワーホーク、俺だ。反省してください。ノーサイド。言わないっていうの。言わないっていう。今のは俺言わない。いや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 。優しく出ちゃった。なんか答えないといけないかなと思って。いや、反省してください。殺しますよ。中間報告終わりました。最下位でした。ですが、僕はまだあるから、ラッシュが、このラッシュを爆発させれば十分返り咲ける。なんでここで一気にまくります。いきます。もう振りじゃないですからね。 92% 振りじゃない。いきます。今の状態、もう今の状態も初回限定って、もう何なんですか、これ。もう本当アプリやってるみたいだよね。で、今回このフィギュア出てるんですけれども、この何もないオーラのフィギュアは 10% ちょっとしかないです。やっぱ紫フィギュアから。ちょっと怖いんだけど、ちょっと待って、本当に一回止めよう。一回止めよう。これマジやばい、マジやばい。本当に残り30回転しかない。ダメダメ、持ってかれだ、持ってかれんな。通常じゃないからね、一番パワーアップされてる状態だからね。これで無理ならもう無理なんだよ。よっしゃ、紫、よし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 、休ませたかやったぜ。食い予告だー、あぶねー。はいはいはい、もう黄昏背景ですね。もう左打ちで見れなかったのに完璧、ありがとうございます。休ませた回ありましたわ、しっかり。さあ、ここでこれフズ抽選なので電柱が空きます。2個保留入れてマックスマックス取ってれば2400発という仕組みです。はい、1個2個入りました。で、ランクアップさせる。で、この後 V 入賞させてジャッジメント。これさあ1500。しょうがない、まあしょうがない。まあ、あの9割型1500発以上取れんで、この台絶対に引っ張っていけないのは2ラウンドね。次から継続率 75% に下がります。その演出の強さとかは変わんないです。ただ発展しにくくなるので、やっぱ今みたいな紫保留とかガンガン出していかないと無理です。さあ、こっから、レールガンで言うとレールガンラッシュチャレンジになります。ここで頑張っていかなきゃいけない。僕ね、分かったんですよね、さっきの 92% の初回のラッシュ、あっちの方をクリアできちゃえば僕こっち全然できると思うんですよ。今日そういう日だ。はい、フラッシュ赤、紫、よく頑張った、えらい。ほらね、もうこっちで頑張れてんのもクイーンズブレード。やり方がクイーンズブレードでね、約1対1で2400発取れるから、やっぱいい方取りたい。2400の時は僕強楽さんのキュインキュインになります。いけー、キュインキュイン、よーし、サプライズ、よし、これが2400の力。8ラウンド8ラウンド1200発取ったという感想ですね。素晴らしい、ありがとうございます。みんな今震えてるだろうね、レンジローがやりだしたぞと。とりあえず投資が31,500円なんで、まあ、7000、まあ、8000発ですね。8000発はまず回収してからの、まあ、お話し合いが始まるわけですよ。これね、前もお話したと思うんですけれども、高尾さんね、ハンドルにね、ボタンついてるんですよ。これ押しまくったら、今回ね、ハンドルじゃなくてキレパンダの目が光るんですよ。当たってる時は、まあ、多分何分の1かでキレパンダの目がポポポポーンってパーティー
パーティー SE と一緒に目が光るので、結構ね熱そうな SE の時はこうやって押してみて見ると、レッツパーティー当たってたこれでは当たりですよっていうのをね、あのサキコクテルで楽しめます。よく行けたな、真実の目色欲からの、ここからギター出てきます。はい、私の H はここ。ありがとうございます。復活あたり、すみません、ここでまた2400発取れれば結構強い。一気にまくりに大手がかけられる。頼む、キュイキュイ。10% だぞ振り分け。2ラウンド2ラウンドで、あーこれレールガンだったら4000発くらいすごいぞ。引き弱っまあいいでしょ、まあいいでしょ、全部見せます皆様に。いやとりあえずまくりたいんだ、やらせてくれもっと。やばい、残り10回、頼むって、リーチかかってって、あー一番いらないボーナス引いてるよ。うわー何も言えねえ、いやー下手くそ。まあ一旦ラッシュ終わったんで、周りの偵察でもしてこようかなと思います。ちょっと自分より下がいるかいねえかだけで確認するだけでも心のゆとりが保てるので、ちょっと行ってこようと思います。ちなみに、宮地さんは無理です、もうこの人はダメです、勝負に参加してません。一人だけただパチンコ打ちに来てます。当たってますね、コウキさんもめっちゃハマって8連みたいなね。はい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 。ヒデがいない、ポンさんだけスロットなのでね、双剣ラッシュやってるよ、しっかりしっかり出してる。まずい、あの連チャンで伸ばしておくべきだった。やばい、ちょっと焦るわ、マジで罰ゲーム受けたくね。ちょっと俺も時間ないんで、まあとりあえず全体の偵察は終えたんで、一番多分負けてると思いながらやっぱ勝ちに徹しようと思います。やばいよザキさん、ガチ最下位。ちょっとね、時間も時間なんですよ、もうそんなにあるわけじゃないので、ラッシュ抜け100回転後なんで200回転までには当てたい、じゃないと本当にやばいと思う。ちょっとなんとかしますんで、絶対に罰ゲーム回避するんで見ててください僕の勇姿を。どうだな、もう一撃狙いに行こう、後ろとトラ行くぜ。トラ時間がないでもう回しながらになりますが、最終決戦です、牛尾と虎になります。もう速さ、出玉力、ピカイチでございます。とんがりすぎて逆に怖くなっちゃった台ですね。もう今多分一番最下位だから私、もう絶対にラッシュ取んなきゃいけない。こういうピンチをさ救ってくれるのは俺第一だと思うんだよ。新七つの大罪の右打ちでさ 10% しか振り分けない600発を引いたんだから、こっちでも取れるでしょいいやつが。まあ、牛尾と虎の直近のね思い出はあの罰ゲームですね、走った分だけ1回転回せるっていうのを牛尾と虎でやって地獄でしたね。何時間やったっけあれ7、8時間ぐらいねやってたからね。それでまあジャンさんがなんとかね最強ラッシュ入れてくれたからっていうのもあるけど、あれ自分だったら無理だったんだろうなって思うし、だからこそ今日ねその名誉を挽回させないと。とりあえずごめんなさい、もう皆さん分かりやすいように、もう時間ももう終盤に差し掛かってるので先読みチャンスです。なくなります、2500発なくなるの早すぎてビビるんですけど、まあもう残り1時間来ております。私牛尾と虎で今新7つの大罪の出玉全部今消えたところです。でもどんな手を使うの、勝てばいいってジャギがおっしゃってたんで、とりあえず出玉出てるよアピールしていこうと思います。圧かけていきます。頑張って。何で抜いたんだよ。頑張ってるヒデ。本当危ないよ。どうです？一応一つ言っときますけど、ダンベルで万発は出します。お。で移動したと。そうです。わかりました。ちなみに僕もエグいっす。エグいっす。抽象的すぎる。ああもう中盤なんでエグいとだけ言っときます。頑張ってください。本当だ、コクさんめっちゃ連チャンしてる。あかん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 、やばいマジやばいマジやばい、煽りに行ってる場合ちゃうわこんな、やばいマジやばい。再開争いしてると思ってたコウキさんが万発持ってた、終わった、もうあとはヒデと一騎打ちになってるわ。
ヒデが今持ち玉なくなりましたって言ってたから多分一緒なんですよね、投資額がね。僕がちょっと1000円ぐらい先走ってますけど、1回当てればワンチャン勝てる。追加投資します、攻めの3万2000円目。だから確実にもう僕とヒデの戦いになりました。煽ってる場合じゃない。あと30分しかないんですけど。そうだよな、やばいやばい、今日ネガティブだ。まだあと30分あるから、30分もあるから大丈夫大丈夫。5枚目あーなんか当たってくんねえかな、間違えて。マジでマジでやだ、もう本当に本当にやだ罰ゲーム。マジでマジでこの30分で間違えて当たってくれ。なえ、これは先読みじゃないな、赤捨ててんだけどな。人見国さん、疑似連打も疑似さんまで言ってくれるけど、あー先読んでないよな、こういう唐がね先読んで。金文字、最後も金でしょう、もちろん 50% と見た。頼む3点あっつ、待って当たったらラッシュよこれ。しかも3点50倍であるよ。第1弾の3点は熱いよ、いくぞ、やるしかねえ。いやー頼む、トラもう切ってくれ。よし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 、後ろとトラリーチ上の方行きましたね。よし、先読んでないけど当たる場合あるから第1弾は。で相手はおっ白熱、この長さ白熱、あれあれあらららららら、ら当たればラッシュだし白熱出てるし、あるぞ残り500円、いってくれ、いけるいける、マジでいけ、回避するぞ罰ゲーム。これ何に行く、白面、これワンチャンだ、これ白面だ。まあまあいいんですけど、もう当たればラッシュっていうのは3点で決まってるけど、当たった伝統無事。さあ罰ゲームを回避するために行くぞ、見とけよレンジローチーム、見とけよこの世の幸せ者たち、負を全部俺が背負ってやる。で割れて7になってソニックボーナス、よしまず第1の関門突破した。マジでここでレッチャーしまくれば全然ある、だって取り切り OK だもんね。まずこっからはまあ斬撃ラッシュエクストラゾーンと選べるんですけれども、中身は9回転プラスザホリー1合わせての10回転で約10分の1を引っ張ればいいという内容なんですけども、まあ、引っ張れます、正直引っ張れますが、その中で 40% 取ればいいだけ、当たって 40% 取れば 3000% ですからね。もう秘伝の一本指打法でいきます、もうこれしかない、これしかないからね。分かった分かった分かった、いきます、はい、まず10分の1は引ける、引ける引ける、もう一本指でいってますよ。まず当たり、まず当たり、いけるよ、なんかあればいいのに、一発告知だからこれ、いやもう嘘だろ、せっかくここまで来たのにおもうどうすりゃいいんだよ、ここ引かないと。色は赤デフォルト、なかなか避けづらい、これだと体が動かねえ、頑張れ頼む、まだまだ打つよ、動けよ、こんな時間かかってんだぞ1分、流れ、あー終わった終わったー、ドコンチョー、エッグカンピョー、
でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。いい戦いができたと思います。まあ、結果発表行くんですけれども、まあ、我こそはもう一番だろっていう、もう自信ある人、名乗り出てください。さすがに。阿部さん。まあまあ1位でしたね、中間。そう、中間1位だったからね。で、これにもう投資と開始発表してもらって、はい、誰も太刀打ちできなかったら進行してください、この後。投資が1125発で、回収が15,258発。おぉ、参りました。あんたが大将。あんたが大将です。じゃあもう、宮下さん1位。おめでとう。おめでとう。おめでとう。女神強いな。続きまして、まあ、第2位以降発表していただくんですけれども、まあ、宮地さんに発表していただこうかなと。はい、あ、なるほど。なんで皆さん宮地さんに結果を送ってください。わ、はい、かりました。はい、じゃあ上から行ってって、まあ、最後の4位と5位、はい、肩を叩きます。はい、あ、なるほどね。伏せといて叩かれた方がビリです。わかりました。第2位。はいはいはい、父さん、ありがとうございました。投資500枚回収1921枚。多いな。急にからだよね。まあ、やばいけ、ここで呼ばれなかったらやばいから。3位、4位、5位ですもんね。ね、大丈夫だろうな、お前。頼むよ。おい、2人で1つだから。そうだよな、俺ら後ろとたら打ったもんな。じゃあ第3位、ヒデ。ヒデ、危ねー。ちょっと待って、ヒデ。ちっちゃい。だって俺、最後の偵察行った時、おいっつって、ヒデに勝ちゃいいやとか言ってたのに。同じぐらいっつってたもんね。玉だけだったわって言ってたよ。でも、伝次郎がすぐガーンって入賞で入って、そこから6000発ぐらい出まして、投資が7500発、回収が5843発で、マイナス1600発ぐらいですね。ブラボー、ありがとう、オレンジの君のおかげだよ。やばい、ちょっと待って、俺コウキさん偵察行ったぞ、俺覚えてるぞ。叩かれた方が最下位。いやー、いや、でもやることやったよね、ザキさん。やったじゃあ、女神お願いします。お願いします。叩かれたら、肩を叩かれた方が罰ゲームです。はい。怖い。おっ、うわ、ん、踊ってる。こっちえ、そんなに負けた。投資行きすぎた。ただま、マイナス6930億玉。ただま1万超えてるんですよ。投資、我々投資が12,375発、49,500円、回収1500発。すごいじゃん。すごいじゃん。1500発回収したんだ。すごいじゃん。やばいだろ。これで証明されたってことじゃない。証明されたよ、ほんとに。やだ、最初になっか。こいつだよ。こいつのせいだ。ひでえな。ちょっと叩かれそう。こいつのせいだ。第1回パチンコファイトクラブ敗者、まあ、レンジロー、レンジローザキさん、まあ、説立証と思っとけばいいんじゃない。どういうこと。別に第1回って言ってんだからさ。いやいや、結果よ。これが結果で、あなたやっぱ1年はやっぱ平均してもらう。皆さん、もし第2回見たいって思ってくれたら、いいねとコメントお願いします。僕はこいつらに復讐がしたいです。ぜひお願いします。いつでもかかってこいや。かかってこいや。あ、今回ピューロランドで良かったなって思う。あ、竹下通りで TikTok はちょっと怖かった。何マジで考えた。ちなみに次やるとしたら、その今の やったやつを消して新しいの追加して。あ、まあいいよ、全然坊主とかでもいいですから。嫌です。嫌でしょ、嫌でしょ。やっぱ皆さんがまたやってって言ってくださったら、あのカメラマンたちボコボコにする企画やるんで、ぜひよろしくお願いします。お願いします。それではエンディングがてら、レンジローソロのピューロランド、どうぞ。間違いやろ。まずインフォメーションセンター行って駐車券を切ります。駐車料金高くなるんで。後ろにいますよ。え、そう、俺だけつけられて。
8回転で落ちて先発ちょいもらってゴッポに泣かされる。ねえ、なんでそんな引くの。45分の1こんなに取れるんだったらもう45分の1だったら行きましょうよ。ついにジャンジャン解禁したよバカボン。最後まで動画ご視聴いただきありがとうございました。気づいたら新台 P ハローキティが出ておりました。ただしまだ旧台の方がなくなってないのでまたね来週来て食べたいと思います。できたてのレンジローはいかが。